こんにちは、幸子です。お洋服の系統ってどうやったら統一できるか知りたいですとコメントをいただいたので、今日はそういうことについてお話ししたいと思います。私は毎日着ている服をインスタグラムにアップしていっているんですけれども、それをご覧いただければなんとなく私の服装の雰囲気をお分かりいただけるかなと思います。おしゃれかというとそうではないです。まあ普通っていう感じだとは思うんですけれども、それでも昔の私に比べたら服装の系統はこうとっちらかってたものがちょっと統一できてきたかなと思うので、私なりにやってきたことを4つの段階に分けてお話をしたいと思います。1つ目が着なかった理由を書き出すです。これは服を例えば処分するタイミングとか、もし今処分する予定がなければ前回服を処分したり仕分けをした時のことを思い出していただいて、着なかった服はどうして着なかったのかということを分析することです。でポイントは紙に書き出すことだと思います。頭で一点一点、これはああだったから着なかった、これはこれだから着なかったっていうふうに考えているだけでは、どれだけその同じ理由が重なっているかっていうのがピンとこなかったりするので、それを紙に書き出してみると、あ、さっきもこの理由で×だった、あ、今回もまたこれ同じ理由だわっていうのが、だいたい理由ってこう重なってくるものだと思うんです。なのできっちり一点一点紙に書き出してダメだったポイントを整理していくことです。例として私が服を処分した時に書いていたポイントをご紹介していきたいと思います。まず、私結構怒り型でここがもうカクーンっていう型をしているので、パフスリーブがもうすごく似合わないんです。女の子らしくなるはずがなんかもうガンダムみたいになってしまうので、パフスリーブはダメです。それからこの辺にこうギャザーがあるような服ってすごい可愛いんですけど、ここにボリュームがあるとこれも肩幅とか胸もそんな大きいわけではなく標準サイズなんですけど、多分体型的に身長とかいろいろな兼ね合いでここがボワってした服を着るとマタニティっぽくなってしまうっていうのがあります。襟付きのシャツとか、それから T シャツのクルーネック、詰まっているものですね、首元が、そういうのはこの怒り型との兼ね合いでここの幅が強調されてすごく男らしく見えてしまうのでダメです。ボトムスだとギャザースカートでたっぷり布がこうわーっと腰回りにギャザーが寄っているものは、私はすごく腰幅があってお尻大きい体型なので、もうドーンっていう下半身になってしまうのでダメです。で同じような感じなんですけれども、ワイドパンツも私たくさん履いたんですけれども似合わなくて、それも下半身がこうドーンって主張しすぎてしまうのが理由かなと思います。スカートもズボンも一緒なんですけれども、膝がちょっと見えるぐらいの丈にすると X 脚がすごく目立ってしまうのでダメです。トップスボトムス限らずですけれども、張りのある生地で、しかも重さがあまりなくてこうボワッとなる生地が先ほどから何個も出てますけれども、大きく見える、強そうに見える、なんかマッチョに見えるっていう理由であまり似合わないなと思っています。こうやって上げていくと、まあ、結構数はあるんですけれども、全部自分の体の特徴に結びついているかなと思います。私の場合すごく気になるポイントとしては、やっぱりこのこうかっこいい肩、それからお尻の大きさと足がこうまっすぐじゃないっていう点に
全部結びついていくのかなと思います。次2つ目の段階ですが、自信を持って着られる服の特徴を書き出すということです。全部さっき の失敗したものと反対を書き出していけばいいかなと思います。まず、肩周りがこう膨らまないシルエットであることです。それからこの前身頃にこうギャザーとかでふんわり感が出ないもの、私の場合は前身頃はちょっとアウトなんですけども、後ろにギャザーが寄っているものとかはまあそんなに気にならないかなと思っています。そして襟元ですが、今のこれみたいにボートネックとか、それからまあクルーネックでも少し空きの大きめのものとか、そういう感じで鎖骨がちょっとだけ見えるようなこの空き具合が自分には似合っているのかなと思います。ボトムスですが、スカートは、腰周りがすっきりしている方がそのお尻の大きさがちょっとすっきり見えるので、フレアスカートとか、あとペンシルスカートとかがすっきり見えるかなと思います。あとギャザーに近いんですけども、ティアードスカートみたいな感じで腰のとこはペタンとしてるけど下でこうギャザーが寄っているようなのも、まあ、いけるかなというふうに思っています。それからギャザースカートでもこう生地がテロンとして落ち感があるとか、それから、ギャザーなんだけど腰回りがちょっとこう縫い留めてあるようなものとかもあるんですけれども、そういうものは場合によっては OK っていうものもあります。ズボンはワイドパンツが似合わなくて、どうしてもやっぱり下半身がしっかりしているっていうコンプレックスがあるとワイドパンツで隠したいなと思ってしまいがちなんですが、それで成功するタイプの体型の方もいらっしゃると思うんですけれども、私の場合はそうじゃなかったみたいで、いっそスキニーとか、あと、まあ、スキニーまでいかなくてもテーパード、こうヒューという形ですね。で、裾の方がスッキリしている方が、全体的にシルエット的には少し痩せて見えるのかなと思います。X 脚が気になるっていう点に関しては、その膝上っていう丈がもう一番 X 脚が強調されるような気が自分ではしてて、それならもう隠してしまう、ふくらはぎの真ん中ぐらい以上の丈にするか、もういっそ足を丸々出してしまうかの方が気になりにくいような気がします。生地に関しては張りがある生地だとちょっとボワッと強そうに見えてしまうので、もう元から持ってるものが結構幅のある体格をしているので、だったら、とろみのある生地とか、あと落ち感がある生地っていうのは選ぶ時のポイントにしています。こんな風に一つ目の段階でこうダメ出しをわーっとするんですけども、ダメ出しばっかりしているとなんかあれも着れないこれも着れないみたいな感じになってしまうんですけれども、それをちょっとひっくり返して考えるだけで、あんなのもこんなのも似合うっていう風にできるので、二つ目の段階は一つ目を裏返していくだけなんですけれども、ぜひやっていただきたいです。三つ目の段階ですけれども、雑誌に例えてみるということです。雑誌世の中にたくさんありますけれども、その中で自分がなりたいのはどの系統かっていうのを雑誌で例えるということです。雑誌っていうのはそもそもターゲットとかその路線とかがしっかり明確に決められて編集されているので、それに乗ってそうだなと思う服を選ぶっていうだけで自分の服の系統が統一されていくと思います。私の場合ですが、最近見る雑誌はララビギン、これは2ヶ月に1回発行されているものなんですけれども、これとクルーエルとかファッジをパラパラっと立ち読みしたりします。で、雑誌に関しては、
心の中で私はこの雑誌で行くみたいなのを決めておくのはすごいいいと思うんですけれども、こう毎月毎月買ってあまり追いかけすぎるとなんか物欲を刺激されて、自分に似合わない服でも、あ、今これが流行りなのかと思って服に手を出しちゃうっていうことがあるので、私はそんなにしょっちゅう買わない方が逆にいいかなというふうに思っています。今私が参考にしている雑誌っていうのを3冊あげたんですけれども、少し前まではちょっと違ってですね、リンネルを目指していた頃がありました。目指していたっていうか、すごい憧れてたんですよね、リンネルの雰囲気に、ナチュラルな感じなんですけれども、ですがそれで結構服たくさん失敗しまして、リンネルに出てくる服って結構布をたっぷり使ったこうふわっとしたシルエットの服が多いので、さっき私が挙げていた似合わないこうふわっと可愛くしようと思って買った服がボワーってこう強そうになっちゃったっていうのもありますし、割とナチュラルなアースカラーとかが多いんですけれども、私がパーソナルカラーの結果がウィンターなんですが、アースカラーとかは苦手なんですよね。ふんわり見せたいつもりがこう肌の色をくすませてしまって、もともと私顔の作りも派手な感じではないので、こう地味顔が余計くすんで地味が際立つみたいな感じになってしまって、まあリンネル系は諦めました。4つ目の段階が系統を形容する言葉を挙げてみるということです。3番の雑誌を選んだ段階でなんとなくそれは言葉でも雑誌の中にも書かれているような言葉にもなるのかなと思うんですけれども、私の場合はシンプル、ベーシック、モードを自分の中でちょっとテーマのような感じにしています。で、私を見ている方だったらモードは君の中にないぞと思われるかもしれないんですが、割合的に言うと私の中でこうモードっぽさちょっと足したいなというのはもうほんのなんか 5% ぐらいで、なので私が全身コムデギャルソンを着ているとかいうことはないんですけれども、かといって無印良品みたいなシンプル系かっていうと、もう一スパイス欲しいなっていうところがあって、そこがモードっていう言葉で私の中では消化しています。こんな感じで4つの段階を踏んでじわじわと服を整理していくと、割と自分の系統っていうのは固まってくるんじゃないかなと思います。例えばお店の試着室とかだと自分に似合うか似合わないかっていうのだけが判断基準になってしまう場合もあると思うんですけれども、似合うから買うで、他のお店でも似合ったから買うっていう感じで似合うだけを判断の基準にしていると結構服の系統がばらついてきてしまうと思うんです。でそうなるとこうコーディネートが今度はしにくくなったりして、その結果なんか活躍しないまま終わってしまう服っていうのが出てくるっていうのが私のパターンでした。なので似合う服っていうのがいくつかある中で自分の目指す系統の中に入っているのはこれっていう感じで選んでいくと、クローゼットの中が活躍する服だけでまとまってくるんじゃないかなと思います。今日はちょっと私なんかがファッション語っていいのかって思いつつも、冒頭でも言いましたけれどもおしゃれかどうかは置いといて、系統がまとまってきたっていうのは事実できてきたことだと思うので、その点だけでももし参考にしていただける部分があったら嬉しいです。ここまでご覧いただきありがとうございました。それではまた。